寒い冬、冷たい風が吹き抜ける街の片隅で小さな命が震えていました。子猫は段ボール箱に入れられ、街角にぽつんと置き去りにされていました。まだ生後数ヶ月ほどの小さな体、毛並みは汚れ、体温もほとんど失われかけています。それでも、その瞳だけは輝きを失わず、必死に助けを求めていました。お父さん、助けてください。泣き声はまるでそう語りかけているように聞こえました。その場所を通りかかったのは、一人の中年の男性。仕事帰りで手にしたカバンからは冷たい風にさらされた疲労感がにじみ出ています。彼は一瞬足を止めましたが、見なかったことにして通り過ぎようとしました。しかし、その瞬間、子猫のか細い鳴き声が胸を刺しました。にゃーにゃーふと自分の娘の小さい頃の姿が脳裏をよぎります。寒い日に風邪をひいた娘が寝床で弱々しくお父さんと呼んでいたあの記憶。男性は振り返り、ため息をつきながら段ボールに近づきました。こんなところに捨てられてバカなやつがいるもんだ。彼はコートを脱いで子猫をそっと包みました。冷たく小さな体を胸に抱くと、子猫の鳴き声が少しだけ静かになりました。その瞬間、彼ははっきりと分かりました。この小さな命を放っておくことはできないと。男性はその夜、子猫を連れて家に帰り、お湯を沸かしてタオルで体を温めてあげました。娘も母親も最初は驚いたものの、子猫の可愛らしい姿に心を奪われ、家族総出で世話を始めました。やがて子猫はユキと名付けられ、家族の一員として幸せに暮らすようになりました。あの冬の寒い夜、子猫が助けを求める声を出していなければ、この奇跡は起こらなかったでしょう。お父さん、助けてくださいという声に似た小さな鳴き声が、一つの家族の心をつなぎ、温かい絆を生み出したのです。
最後まで視聴ありがとうございました。今日はこれで失礼いたしますが、また次回 YouTube でお会いしましょう。楽しみにお待ちしております。よかったらいいね、チャンネル登録もよろしくお願いします。